やばい、ちょっと。ウィンドが下手になっとるぞ。ウィンドがめちゃくちゃ下手になっとるぞ。手応えが上がった？絶対いない、こんなことやね。絶対いないよ。緩むぞ、ラインが。よし。おーい。いや、手応えがきつい。うわって思ったよ。重いんだ。14年ですからね。そう。青いね。パンピングすると上に上がるね。うまい。最高。最高。最高。